はい、すいません、ありがとうございます。うん、140円のビーフコロッケちょっと買いましょうかね。はい、というわけで皆さんこんにちは。今日もね、22度ぐらいの気温でめちゃめちゃ暖かいです。で、もう春がね、近づいてきてるというか、もうね、先週土曜日かな、中四国地方は春一番が吹いたということで、もう春がやってきた、もう目の前にやってきてるということで、今日はですね、ちょっと倉敷に行ってみようかなと思います。倉敷ね、先週の土曜日からひな祭りが始まりまして、ちょっと足を運んでみようかなと今日は思いますね。それではよろしくお願いします。というわけで今回は倉敷ひな巡りに行ってみようかなと思います。まあ、こちらなんですけども、2月の20日から3月の7日までやってるというイベントなんですよね。柔らかな春の日差しに誘われて、ぶらりひなめぐりというキャッチフレーズのもと、小島地区、玉島地区、真備地区、水島地区、そして倉敷地区でやってるんですよね。今回はこちら倉敷地区に行ってみようかなと思いますね。まあどんな感じなのか非常に楽しみなんですけど、その前にちょっと寄り道しようかなという形で、ちょっと遅めですが昼食タイムでございます。こちらなんですけども、まあ僕がちょっと時間ない時にはこちらでうどんをがっつり食べてどっか行くっていうような場所です。平日日替わりみたいなのがあるんですけども、まあ、そっちは500ちょっとぐらいでいただけるすごいコスパのいいセットなんですけども、まあ、今回は祝日ということで、まあ、こんな感じでセット、海鮮丼セットを注文させていただきました。結構ね、がっつりですね。700円ぐらいだったと思います。はい、そして、今回は岡山市内から総社で倉敷に入っていくような感じでございます。今通ってるところが、まあ、旧山陽道ということなんですよね。まあ、酒屋さんが、まあ、以前行った酒屋さんがあって、まあ、その通りが、山陽道と言っていたので、まあ、昔ここ結構ね、商店とか、まあね、栄えたのかなと思いますね。まだ昔の街並みがちょっと残ってます。駐車スペースなんですけど、まあ、お金いる場所もあったりするわけなんですけども、
倉敷のねその観光の案内を見ると、あの市役所のところで止めてもいいって書いてありました。土日とかも祝日とかも全然大丈夫ですというか、まあ、その観光目的でのその駐車場にしてるみたいなんですよね。まあ、歩いて15分ぐらいだそうです。本当に大丈夫なのかと思って、はい、実際ね、ほんまに止めていいのかというのをね直接確認したら全然止めていいということなんですけど、まあ、21時に閉門しちゃうんで気をつけてくれということでということになりました。はい、じゃあそれではね、ちょっと倉敷美観地区まで歩いていこうかなと思います。うわっ、今現在地がここなんで、この市役所の中を突き抜けてここに行こうかなと思います。めちゃめちゃ気になりますね、この食堂。倉敷庁舎食堂。今日やってないです。結構ね、いいとこですね。また雰囲気がね、変わって。だからね、美観地区のアイビースクエアのね、ちょっと雰囲気があるような。スピチューブインスタグラム始めました。お得な情報プレゼント企画はこちらから、フォローよろしくお願いします。まあ、15分くらいで倉敷美観地区やってきました。この辺ね、なんか食べ歩きスポットみたいな感じの店が今閉まってますね。一つもらってもよろしいですか。はい、何がいいですか、ね、おすすめって何かありますかね。おすすめは抹茶ミックスがあっさり系でちょっと甘めだったものです。じゃあ、抹茶ミックスで。抹茶ミックスで、はい、どのタイプですか。100円、150円とあります。もうクリアコーンのこと100円。はい、はい、すいません、ありがとうございます。こちらね、抹茶ミックスでございます。まさにね、食べ歩き、うん、あ、美味しいですねこれ、うん、はい、それでは
倉敷美観地区、まあ、こっちから入るのは初めてかもしれないですね。この撮影カメラ入れての、はい、ね、名物、倉敷名物の狩りです。有名な倉敷おもこさんですね。これが、マップになってます。現在地がこちらになってます。結構広いですね。見どころはいっぱいあるんですけど、今日はまあこの辺の中心部をね歩いてみようかなと思います、うん、はい、というわけでね、倉敷美観地区に到着したわけですけども、まあ、この倉敷美観地区なんぞやという方が、まあ、おられると思うんですけども、まあ、こちらなんですけども、昔その倉敷は江戸幕府の直轄領天領であったということで、武士の集積地として非常に栄えた町で、まあ、この辺までね、あの船が、高瀬船が来たと、来ていたと言われているわけですよね。だから、ね、今になってもその白壁の屋敷とか、その昔の建築様式が、あの、残っているということで、非常にあの重要な場所であり、あの、何度訪れてもその新しい発見があるのと、いろんな顔を持つ魅力のある町と言われている、倉敷美観地区ということですね。はい、まあ、これからちょっといろんな場所をねご紹介できたらいいかなと思います。はい、というわけで今日の内容でございます。こうなのかな、です。お入りくださいと。こちらになってます。1949年。はい、じゃ続いていきます。よし、はい、で次ですね、こちらなのかな、ひなめぐりやってきたわけですけどもね、あのそんなにね大々的にやってるわけでもなく、まあひっそりと、まあ、あるスペースに置いてあるような感じですかね。まあ自粛ひな祭りみたいな感じです。はい、続いて向かった先は大原美術館の裏手にあります建物になるんですけども、まあ、こちらですね、56畳の大広間におひな様を一堂に展示しているということなんですよね。まあ情報によればもうすっごい数のおひな様が並んでるということです。非常に楽しみです。こちらです。入場無料、はい、ちょっとこっち入っていこうかなと思います。こっち結構ね大きいやつがあるって聞いたんですけど、ここかな、はい、神経炎さんです。
ますね。ああ、本格的な茶室を備えてると、こんな感じです。入っていこうかなと思います。こちらがね、多分も大規模なひな人形を飾ってある場所ですね。あ、普段入れないんですか。ああ、なるほど。今回だけと。ああ、なるほど。で、ああ、なかなか厳しいところですね。ここはもうこの建物のおひな様。はい、結構ね立派な屋敷に来ました。これ大原美術館の裏にある場所なんですけどもね、すごいですね。古いやつは明治40年ぐらいですかね。これ本当はもっといっぱいあるんですけども、コロナの中なんで、自粛した中での数だということになってますね。まあこれから先ね、2月の27日から3月の14日までこのライトアップがあるということで、この目の前の庭園がね、きれいにね光るということです。はい、春酔い明かり、春酔い明かり、はい。はい、この鶴形山トンネルちょっと抜けていきましょうかね。これも古いんでしょうね。昭和46年、あ、改修工事がね、この46という、大正15年。140円のビーフコロッケちょっと買いましょうかね。あ、ここに行きます。はい、じゃあ。あ、すいません。はい、大丈夫です。はい、ありがとうございます。今日何時までやられてます？あ、7時までです。はい、また来ます。はい。しました。はい、ビーフコロッケ。うん、うまっ、はい、うん、サクサクですね。切れてますよ、サクサク。うん、はい、もうね終わりになります。もうたまに行くね、この恵比寿湯さんですね。はい、はい、ね、こちらお店というか銭湯ですね。今日はこんな感じで終わろうかなと思います。なんかのれんがね変わってるんだ、前来た時。というわけでこんな感じで今日は終わろうかなと思います。まだまだなんかいろいろ歩いていこうかなと。ラバンスピチューブ始めました。
普通では上げられない動画、未編集の動画を主に上げてます。ぜひチャンネル登録よろしくお願いします。この動画をいいと思ったらグッドボタン、悪いと思ってもグッドボタン、チャンネル登録もよろしく。